長崎、熊本観光、鹿児島空港から帰宅します。初日に登った唐国岳を望む。一ついいね、チュリ褒めていい？チュリのね、ホテル選びがね、チュリのホテル。このチーズをまさに溶岩に見立てて使っております。ラクレットっていうスイスのチーズなんですけど、すごく美味しいので、温かいうちに召し上がってください。眼鏡橋、島原フェリー乗り場。ウェルカムチュッチ行くよ。Yes, ready, go! 欲しいな、ウェルカムチュッチ。ねえ、変な曲だよ。やばいよ、結構ヤバめだよ。すげえ狭いんだけど。ね、市がゲチゲチナンバー。ゲチナン。最後の新作どこで？この辺。危なかった。ありがとうございます。助かります。ギリギリまで。はい。すいません。本当いら。欲張るからね、曲が。あんたが写真見て。危なかった。嫌だったな、あんなとこで捕まんのね。よかったね。寿命が縮まる。本当に警察官見た？あんた。いたね。よく教えてくれたね。ああいうおじいちゃんはね、なんかあんたも昨日言ってたオランダ坂ってとこに来たから。いいよ。行く？葉山コーヒーのとこ。なんかこの辺にオランダなんとかって店なかった。なんかあんまりでもよかったジュすげえリショックになってたよ。ー。よかったねジュリー。もう今日丸一日ずっと暗かったよ。なんていうのこれ。中国。香辛料？中国歴代博物なんだろう。早めんでバカなのか。だから一番いいやつもう。はいよ。どこ右回る？はいよもう。好きだよ。行き過ぎだよ。行き過ぎです。ここだな。40分以内。これ持ってよこのバカみたいなの。知らない？いちいちやらしいね。嘘。知らないよ。言っただけだよ。もうやだ、もういいよ。はい。ここにここに置いといてどうぞ。何を？順番を確保したっていう感じ。乗る順番。それからトイレ。どう見ても左かと思ったら
車券をお取りください。場内の案内表示に従これって。綺麗だね。いいよいいよ。モチーフをバスの溶岩に見立てて使っております。ラクレット。うん。ご案内します。新型コロナウイルス感染予防対策として皆様に安心してお過ごしいただくために繰り返しのご案内とはなりますが、飲食時以外のお客様ご自身のマスクの常時着用、手洗いや手付けと近い距離や大きな声での会話を控えていただくなどのご協力をお願いします。なお、フラッシュドエアでは予防措置としてただいま毛布やクッションの貸し出しサービス、塩素ボックス家庭100%のリンゴジュース、2等への緑茶の2種類からお選びください。感染拡大防止のため温かいお飲み物の提供は控えています。ご希望でしたお客様には恐れ入りますが、
たび少しにやけてること嬉しそうに君に伝えるそんな恋をしているもう戻れないあの日々のことがたとえ今のことを察していたとしても今あなたに会いたいたとえ少しの時間だけでもいい大切な幸せの鍵は握りしめたまま